失礼します。本日も天気グリーンバスをご利用いただきましてありがとうございます。このバスは中江津が粕谷経由鳥は上行きです。お乗り間違いのないよう願います。途中お降りの方はお近くのボタンでお知らせください。次は野村西です。